うわー、いかにも天道ですね。これ昔反対側から走ってきました。吐いた、うん、あ、書いてある、ちゃんと書いてある。林道千倉線、これです。今回走る林道でここだけ昔走ったことあって、ん、何早増やした方が、何の人間を、やった、危ない危ない。コメントくれた方ありがとうございます。素早いですね、うん、ここから電波ないと思います。作業する人、これは車は入ってこないんじゃないかな、来る必要性なさそうな道だし。昔走った時も確か車は来なかったかな。でも途中に集落あったような、うん、舗装されてます。土道が少しあったんじゃなかったかなと思うんですけど、覚えてない。まあでも走るのに困るような道はなかったと思います。よし、円弧陣、うん、ああ動画の方かな。おお、いや料理配信は抜けてきてからやることにします。時間的にもちょうどいいぐらいじゃないかな、昼過ぎて。野島崎の近くに東屋があったらいいんですけどね。雪、ああ、地域によっちゃそうですね、確かに。地域によっちゃそもそも冬になったら通行止めばっかりってとこもあるだろうし。いい感じ。今10時半だね。お、するための元ファイルを受け渡す時間で変更できる。ああ、受け渡す時間かかりますね、確かに。郵送の方が早そうだ。これは廃屋じゃないですね。地球に優しい森を育む炭焼きランド白熊谷ムー。白熊谷って地名かな、ここのあたりの。まだ乾かし中の木がありますね。向こうにあるのがあれ、炭焼き小屋か。よった、はあ、売店、売店じゃなくて炭焼き小屋みたいです。うん、炭焼きランドってなんかその人呼ぶようなキャッチになってるけど、分散、単純にあれ私が、あ、電波良くないですか、ダメか。じゃああと声がいつまで届くかですね。あー、ちょうど悪い時間だ。すみません、ここから30分近く真っ暗動画になりそうです。真っ暗配信に。そしたらすみません、だいたい切れてもしばらくしたらまたちょっと復活したりするんですけど、ここは厳しいかな。本当にあの電波はエリア的になかったはずなんで。切れたらまあ聞こえてないと思いますけど、あの各自解散お願いします。放送終了もできませんので。よ、いいなあ。あ、これはまだ草履じゃないな。ふう、本当に電波全く来なくなったな。
これ GoPro だとこうやって見ると上の空真っ白なんですよね。周りがちょっとでも暗いと、あと青く見えてもなんか青っていうかあのシアン的な水色になっちゃうんですよね。もうちょっとこれ GoPro のオートホワイトバランスというか色合いがデフォルト設定が調整されればいいのにな。あのローモードで撮って後で自分で調整しようっていう気にはちょっとならない、めんどくさくて。不良かなんかの人かな。うわ。何踏んだ今。風がなければもっと静かでいいんだけどな。若干風がうるさいな。あ、そうだ。読み上げが死んだためかもしれないとか思って止まった瞬間にログアウトされた。これでまあ電波が切れたことは確実ですね。地層が見えないな、これだと。お、凍結の恐れあり。日陰だからか。そうだ。GoPro、GoPro。よし、それてる。
り寝て今日は眠気もないからしっかり楽しめる。昨日は眠気もあってかあんまりなんか途中の印象も普段走る時に比べるとあんまり記憶が残ってない。高子林道が結構なダートってことですか。あと金尾山が意外と車とか自転車が来て綺麗なところで、奥越林道あたりがちょっとあやふやだな記憶が。確か割とすぐ鴨川道路に出てしまったような。もうすぐ町境かな。その辺りが一旦のピークかな。日が照ってると林道の雰囲気はガラリと変わりますね。この木漏れ日の感じがすごくいい。車だ。ここ勾配あるな。
お、分岐か。海保の千倉受信書か。多分今のこの動画の Google マップ重ね合わせで近くの施設が見えてると思います。この受信書は海上捜索救難に関する国際条約に基づく船員通報制度による、ダメだ、息が切れてまともに読めない。有刺鉄線が、でこれが多分一旦のピーク であとは川沿いに下っていって、千倉林道の終わりの畑までかな、畑か畑か、トンネルだ。ああそうだ、思い出した、前この辺りでその時仲間同士でトランシーバーで話をしながら走ってたんですけど、確かこの付近でヘッドセット、イヤホンを落としてというか右から外れてしまって車輪に巻き込んでちぎれた思い出が、確かここじゃなかったかな。よっ、ふう、低い、天井低い。でもこういうところ放送できたら本当にいいんですよね。リアルタイムでこういう房総に面白いところがあるっていうのを伝えることができれば。いいなあ。お、GPS が。衛星が見えないって言ってる。あ、この道だったっけ。こっちからは結構道が、舗装がアスファルトじゃなくてコンクリですかね、これは。まあこれぐらいだったらロードでも大丈夫だよな。そしてガードレールもカーブミラーも何もない。そうか、千倉林道はこっち側が確か杉林みたいなのも途中であったかな。うわあ、まさに林道って感じ。ああこの辺りか、杉林の写真撮ったのは。この林道本当によく覚えてるんで、ホームページに写真載せた写真とかも自分で印象残ってるんですよね。こういう杉林のところと、あとなんか横の壁がオーバーハングになって屋根っぽくなってるところがあったはず。
あ、写真はこっちの方かな。竹か。これ竹が上からこうやってなってるってことは、端っこが崩れてきてるのかな、少しずつ。で、そこに生えてた竹が横に、あのこっち側に倒れかかってくるっていうのかな。結構怖いな。これ一本すり抜けて落ちてきたら刺さるかもしれない。この感じどこまで GoPro で撮れてるかな。明暗差が激しいからあまり見えてないとちょっと残念。それなんか私が林道に求めている雰囲気はちょうどこういう感じなんで。おお、すごいな竹の密度。いいなあ。あ、そうだ、 GoPro これで撮れてなかったら許さん。よし、これは右だよな。うん。なんか水音が。お、スズメか、あれは。ちょっと違うな。畑かな、これは。畑だ。ハウス的なやつだ。おお。このなんか屋根まで全部竹で覆ってあるような、このハウスっぽいやつが何なのか昔から気になってるんですが、中身の作物がよくわからない。なんか花みたいに見えるんですけどね。小さな赤い花が。花じゃないか、実か、あれは。あ、実だ。南天よりも小さい感じの実が。これ何なのかな。痛いか。
これ右側の壁は全部道作るために削ったんですかね。うわ、確かに厳しい、この明暗さは。苔の緑色が映らない、これじゃ。ってこと、GoPro もそうなのか、今。暗いとこ見れば緑色の壁わかりますよね。目で見るとこんなに美しいのに。おお、あ、これさっきのあのハウスみたいなやつを作る素材になる竹かな。映ってるかな。こんな感じです。すごい。ああ、ここだ、あの切り通し。写真撮った切り通しだ。で、壁に穴が開いてるのは多分お地蔵さんというか、道祖神とかそういうのを飾るというか、置くとこだったのかな。でもないかな。そうそう、前、写真、あの、あ、繋がった。そうそう、ここで写真撮ったの、前。しかし、今日はちょっと明暗差激しすぎてまともな写真が撮れない。あ、そうだ、 iPhone でも撮っとこう。 iPhone の HDR はこういうところのための機能だから。ついでにこれを Twitter でちょっと後で出しとこうかな。オプションで HDR オンにして、よし、おお、ちゃんと映ってる、すごい。デジカメより性能高いからな、こういうところは。じゃあちょっとここでツイートまでして送信させながら走ろう。うん、多分今放送がもう無理かとか言ってる頃だろうから竹羅林道のハイライトはこの辺り。このまま畑林道に入るので、ほうそはもう少し後になりますと。で、写真添付して、送信。電波届くかな。どうしよう、こんなに集落のすぐ近くだったのか。覚えてねー。てかこの道新しいな。
おお、ここにも。ツイート用に写真撮っとこうかな。そもそもさっきのツイートは送信よっと、ああダメだ、グローブしたままじゃ無理。送信できたかな。間違えた。ん、あ、できてるできてる。これも写真撮っといて、近い。さっきの畑の写真もないと、ハウスの写真もないと意味わからんな、これだけじゃ。こっから左か。風強い。でっかい時計が少し印象深い。畑青年館、畑青年館か、畑青年館か。前来た時にはそこからすぐにあっちが曲がってしまったんで、ここから先は未踏のはず。まあ土地しろ覚えてないんですけどね。でもさっきの切り通しは本当によく覚えてた。前この辺りのそのちくら林道とあと小松林道っていうのを走った時に一番印象に残ったとこなんで、あれ待てよ、あ、オーバーハングの場所がなかった、そういえば。ことは木の茂り方が違ったせいか、竹林か木か。ああ、あの写真の場所わかん、覚えて、あの見つけられなかったな。ヤクルトだ。あ、そうだ、あと今回この動画で私がやたら喋ってるのは、あの好きだった林道に来てちょっとテンション高いからです。なんか喋りたくなる。あ、あった、あのハウスだ。でもこの距離じゃ厳しいか。 iPhone で写真撮ってもこれじゃわけわからんな。一応押さえに撮っとくか。
あ、あった。よし。大きいな。近くで上から見るとかな。前から前から作物爪いが気になっている竹製ハウスとその材料かっこはてなとで写真と作物、作物写真撮ってないよ、そういえば。仕方がない。暗いな。すいません、動画の方は待たしちゃって。こういうのツイートした内容をなんかさっとカットインできるとかっこいいのかもしれないけど、めんどくさくてまだやったことないです。一応ツイートした画面だけでビットマップ撮っといて後で重ねるかな。あ、畑じゃなくて畑でよかったんだ。じゃあこれから行くところは畑林道。あ、映ってないか。この黄色の黄色字に畑って書いて下に畑っていう意味が振ってあります。こっから左行って、これが今青グリーンラインか。途中から右にそれて林道に入ります。この道は綺麗だ。もう材料積んであるな。これも間違いないな。絶対あのハウスの材料だ。
海底地滑り地層 0.7 キロ地層が露出しているところかな。こっからか。畑2号線ってことは1号線が、あ、すごいダメだ。どうだろう、行けるかな。この感じは多分行けると思うんだけど、これも自己責任でございます。そうだ、さっきのツイートができたかどうか。まあさっきのできなくてもいいか。ああ、アップロードエラー。もう一回だけリトライしといて、このキーとなるのが、ブレーキかけてない状態でキーとなるから、ブレーキ片利きになってるのかなと思ったんですけど、揺らしてみるとそうでもない。あの、クーってなるのが何のタイミングだかよくわかりません。まだ行ってる。
から、お、人が誰かいる。あ、ラジオか。ラジオかけながらなんか沢に登ってる人がいます。なんか撮ってるんですかね、地元の人が。おお、あれ飛んでるかな。なんかすごい模様が見える。うわ、すごいな。通じてね。わあ。やった。iPhone でも。ああ、ダメだな。今、これの下を多分、阿波白浜トンネルっていうのが通ってます。多分これのほぼ下あたりだと思う。地図で見ると。うわ。あ、でも短いな。しかし、この上の地層すごいな。これもちょっと iPhone で。こうかな。うん。撮れたかな。お、バッチリ。あれ、向こうは出口か。形が綺麗だ。
あ、でもやっぱ素振りか。通してるなぁ。おっ、ちょっと、うん。うわ、またなってる。あ、やっぱり向きによってブレーキシューに当たってるのか。あ、よく見たら結構片利きになってるな。じゃなくて右の、右がなんか戻りにくいんだ、バネが。ああ、これまずいな。まあ、これも、ショーサイクルで見てもらいたいけど、あ、さあさてじゃ間に合わないな。自分でできるだけ整備するか。すごい。海が見えたかな。うん、なんか今ホテルっぽいのが見えた。おお、もう電波あるかな。やるんだったら11時半から予約放送しときたい。電波チェック。お、中来てる。弱いか。ああ、ダメだ、読み込まれない。とりあえず道の一般道まで出るか。おお、
ちょっと日が陰ってきてるな。あ、これが下がさっきの何道路だったっけ、もう忘れた、なんとか道路、グリーンラインか。あ、今頃来てる、間に合うかな。内房総の野島崎から立山までかな、まずとりあえずは。で、説明は千倉林道と田林道を走ってきましたと。間に合うかな、あと1分ちょい。ようやく昨日で11時半からで、ようやく。間に合った。認識するかな。した。したのは阿波グリーンラインか。繋がらん。市長枠が取れたよ。ツイッターでなかなかつながらない点々。今あの声猿だ。繋がらない。もうちょっと下まで降りよう。日が照ってきた。灯台は見えてるのかな、ここから。見えないか。いや、あれか、あそこに灯台がある。せっかくここからの景色見せたかったのにな、放送で。
林道もなかなかでした。2号線ってことはどっか1号線あるんだよな。おう、もういっぺんチャレンジ。なぜ繋がらない。鶴崎とかな。そう、お待たせして、お待たせしてすみません、まだつながらなくて、てんてんと。枠が取れたよ。ネットは繋がってるんだけどな、なぜか放送画面が表示されない。あ、来た。ハゲバンク。もう夜か。みなささんこんばんは。アセラスの得意になったね、ロボさん。これは遅いとかいう問題じゃないな、多分。ツイッターより放送お待たせしてすみません。まだ繋がらなくていかやく。ありがとうございます。よし。繋がった。転送速度は、あ、やっぱり十分あるじゃないか。なんで繋がらないのかな、これ。あと空が白くてまともに映ってないですね。今林道抜けてきました。こんにちは。こんにちは、お待たせしました。ちょっと上向きすぎか。空が白すぎるからちょっと下向けといた方がいいかな。このぐらいで。おこなの。いや、今おこじゃないですよ。今はおこじゃない。私は今林道走ってきました。なかなかすごかったですよ。でもやっぱり、ちくら林道は別格ですね、この辺りでは。雰囲気が全然違う。ちくら林道は格が違った。私最近ブロントさんというかブロント語のことを知ったので、今更使いたがってる。何をやってるんですか、ロード・オブ・ザ・リング。で、ここが、今降りてきた、ハタ林道です。そう、空がなんか雲で白いんですよね。いちご狩り、今できるんですかね。あ、今ここ、そうだ。多分電波切れてたから。ちくら林道、本当にちくら林道綺麗なんですよ。前来たことあって好きだったとこでもあるんで、やたら独り言が多かったです、さっき。GPS はですね、ちょっと待ってください。今、出します。餃子はそうですね、どっか。続編。あれってむちゃくちゃ予算かかってましたよね、確か。3ヶ月後、多分そんぐらい。本当にすみません。
よっと。ケイデンスとかは測ってないの？ケイデンスとか、あとスピードすら測ってないんですよ。もう私はそういうのは精神的に卒業したので、スピードメーターとか、距離とか、あとケイデンスとかもう卒業しましたので、卒業以前に最初から期待もしてないですけどね。そうだ、多分あれだ、多分あの日野翔平さんもスピードメーターつけてないんじゃないですかね。なんかそんな気がする。次は高回転で回してみせて。高回転無理。あれ慣れてないと、私も慣れてないんですけど、すんげえ疲れるんですけどね。立山番屋ですかね。魚魚食普及食堂番屋のことですかね。そこは前食いました。あそこはいいですよね。ただ人気ありすぎて昼時は入れないと思います。今でもそうなんじゃないかな。もういらっしゃいませ。で、あそこのあたり今林道走ってきました。こっちからだと道見えないですね。ガードレールがないから、あの下ちらっとあそこトンネル見えてると思うんですけど、あれが阿波グリーンラインっていう、あの畑集落からまっすぐこっちまで抜けてくる道で、私はそれの脇にある林道を通ってきました。帰りはどこからですか？帰りは立山か金谷でフェリーかってとこです。ニワトリ1羽。声、あ、ですかね。そうだろうか。ドーピング、メイン電波来た。そうそう。そうそう、なんかブロント号最近覚えてしまって。一人だけやっぱいいですよ、シクラリンド。全然違うわ。あの、壁がですね、全部切り通しで、片っぽが全部あの削り取った崖みたいになってて、そこに苔が生えてるんですよ。まあ、そう、口で説明すると全然楽しそうに聞こえないな。でもすごくあの雰囲気いいとこです。動画でいずれ作りますんで、ちゃんとまだ撮れてるはず。うん、灯台もうちょっと行ったら灯台ですかね。確か右手の方にさっき見えた。ちくら林道は私も昔ホームページのレポートに載せてます。一人遊び、まあそうかな。あ、餃子どうなってるだろう。確認してないです。お前らも走ってこいって言ってください。来い、お前らも走ってこい、早く今すぐ。で、どこ東屋見つけたら餃子茹でますかね。あ、表現力ないんですか？表現力いまいち。そう言われると行きたくなるじゃないか。林道、ちくら林道やっぱり他の林道に比べると、あの風景が綺麗というか、なんというか。iPhone の納期？白浜で灯台、白浜ってありましたっけ灯台。あと須崎灯台ってのもありましたよね確か。私は今日は、野島崎寄ったらもう立山の方にショートカットして戻ります。ちょっと日が陰ってきて、さっきからまた少し寒いです。あ、出ました。そんな上にいるんだ今。え、野島って読むんですかね。あれは野島崎じゃなくて野島。そう、今からのその灯台に向かってます。で、どっか適当なあの卓上バーナー使っても怒られなさそうなところがあれば、そこで餃子茹でて食いたい。年末特番、まあ番組ちゃう番組かな。野島でいいんですかね。あ、2005年でしたっけ。7年前か。で、今日は7年ぶりに反対側からちくら林道走りました。やっぱあそこいい。ちょうどさっきまで日が出てたんで、それもあったんですよね。日が出てたら他の林道もかなり良かったかもしれない。あれ、ロボさん沖縄来たるの？そう、沖縄27日から行きます。関東野島、野島、野島、茨城、茨城。あ、クジラの垂れだ。黒い。クジラのタレが干してあるの初めて見たな。タレっていう名前ですけど、あのデコ、あ、沖縄の時ですか。あの、あんまり無理して来ていただくと逆に恐縮というか、あれなんですけども、近く通るようだったらぜひ。沖縄でデコ。ただあの今回ですね、
多分どうかな、最初に元部名護の先まで行って泣き陣あたりからなんか船が出てる島ありますよね。あっちかそれか久米島に行こうと思ってるんですよ。でこの辺り一緒に行くホラフキーさんにはまだ一言も言ってないんですけどね。あ、行き過ぎた、左行こう。今回ちょっと島を回りたいです。目の前で、いやーでも芸能人ではないのでなんかそっち方面に行くのが餃子でこ、今からですか。餃子食いに来てもらうのは一向に構わないです。ちょっと多すぎるんで。配信用とかの装備とか足りないのなければ貸せてあげます。ん、なければ、いや、いや装備は持ってますよ、もちろん。ん、な、何が出会った人、私は実在ですよ、実在。そもそも私自身から見ればそうです。いや、待って、いや突するなってわけじゃないんですよ。ただ突するためにあんまりコストかけられると逆にこっちが恐縮するというか、なんかすげえ歓待しないといけないような雰囲気になるじゃないですか。なんかたまたま近く通って会うぐらいだったらお互いにあんまり気がなせずにいられると思うんですけどね。全然土地禁止とかではないです。あるいは私にそのど、あなたがコストかけてることを私が気づかなかったらいいのかもしれない。いや、そういう問題でもないか。あ、トイレだ。ちょっとトイレ行ってきます。リアル、そんなに私に会いたいとかいう風なのはあるんですかね。やっぱりこのまま芸能界的な感じかな。ん、何地区の道、お金もかからない、南国っぽいってことか。美女のキスならそれはもう全然。トイレ、ここら辺トイレ多いよね。なんなんだトイレ、南国のような風景は。南国、いや、あの木があるからですよね。あれだけでもう南国風ですよね。やつが多分寒いとこでも結構行けると。あ、鹿児島も確かに多いですね。宮崎とか、あのフェニックスなんとかでいいんでしたっけ。じゃあちょっとお待ちください。トイレの上あそこ空いてるんで読み上げがちょっと聞こえてました。おかえりんこ、さっき中からの私読み上げの声が聞こえてますっていうふうに話したんですけど、聞こえましたかね。台ではない、うん、台だったらすごい早技ですよね。よっ、運慶しないの。運慶は今日は大丈夫かな。過剰な歓待は不要なだけ。猫は人は可愛い人だけ。いや、すぐ帰れたわけでもないんですけどね。なんか申し訳ないし。でお前のあの風邪薬トスとか本当にありがたかったですね。足別の時の、足別の手前の時かな、そこは。であの灯台が見えてます。あれが野島崎灯台か野島崎灯台か、いまだにどっちか分かんなくなったけど、あー見えないかな、これだと空の白いのに溶け込んでしまって。
灯台見えてますかね。雲増えたな。ここで作ろう。ここで、ああどうしよう。ここだったらいけるかな、どうかな。いっそテーブルがあったらベストなんですけどね。ここにあるのは椅子だけだ。まあ贅沢言ってられんけど。初見です。あ、初見さんいらっしゃいませ。あ、ちょっと見えました。駐車で。こんにちは。こんにちは。こんにちは。南国な街路樹。割といい感じではありますね。お駐車します。ただちょっと火使うのは少しはばかられる感じかな。大丈夫かな。床でやれば。あとちょっと時間的に早くもないか。ちょうどいいか。いい雰囲気の場所ですね。ですね。しかし人も通りそうでもあるな、ここは。あ、野島でいいんですかね。ありがとうございます。じゃあ野島先で。待てよ、野島先の可能性もあるな。そう、濁るかどうかが気になって仕方がなくなってきた。雪は何県より北にありますか。雪何県、いや一律には言えないんじゃないかと。自転車乗りだ。南国っぽく見せかけてますね。うん、南国っぽく見せかけてますけど、まあ普通の寒さですよ。野島先、人調理しにくい場所ですね。若干人が通ったらはばかられますよね、これは。もうちょっと場所を選ぶか。もうちょっとこだわってみよう。お休みなのに人がいないね。お休み。かなり雪が来るのが遅いらしいですね。千葉、雪はあんまり見ないですね。あ、野島崎でいいんですかね。野島崎灯台で OK。 あ、ありがとうございます。房総は若干暖かいんじゃないの。房総はそうですね、南房の方は暖かい方かな。こちらの方はフラワーラインって言って割と暖かい方面のはず。こんな寒い日に外で歩いてるのはサイクリストくらいだね。サイクリスト、いや他にもいっぱいいないか、いっぱいいないか。密漁禁止は見てないですね。密漁か。ロボさん暴走、外配信などが失礼ですな。外配信結構いいって言われますね。あの逆に悪いって言われてもおかしくないぐらいのはずなのに。あ、テーブルある。テーブルあるな。しかも人が通過する場所でもないな。これは特等席ですね。しかも水まである。まあ水はもういらんけど、水は民宿で汲んできたけど。ああ、これはベストですね。じゃあここだ。うん、ここだったら目の前人が通過するときにってわけでもないし、通過しそうにもないし。ここにしよう。あ、電波いいですか。 OK。 あ、初見さんいらっしゃいませ。でも自転車今降りたとこです。ボンベはまだまだ余裕だと思います。餃子、餃子、鮮味入り房州海鮮餃子。房州の海で採れた新鮮なアジのすり身を肉と野菜の合わせ技で焼いて美味しい鍋&水餃子。あ、水餃子の用途も考えられてる。まあ考えるというか別に同じなんですけどね。よし、 OK。 まあ調理って言っても今度は、いや一緒か、昨日も今日も茹でるだけだ。で、水餃子にも使える丸鶏ガラスープ、デザートのビワゼリー、ん、水道水、そうです。で野菜ジュースと、ここは何公園かな。白浜温度全国大会歴代優勝者。白浜温度、なんか佐渡のあれみたいですね。あ、そう、あまり離れるとこれ電波切れるな。民謡白浜温度発祥の地って書いてあるけど何公園なんでしょうね。公園名がわからない。そうか、ここ白浜っていう方がいいのか、野島崎というよりは。白浜って言ったの紀伊半島の方が有名ですよね。本当にあの浜が白かった、前行った時。で野菜とウインナーは、まあ野菜とりあえずちょっと入れるかな。ウインナーは残るかな。で頭にかぶってるのは餃子ですか。
か？え、餃子？あ、あれはあれなんて言うんでしたっけ？いや、とっと、よし、あと景色的にはあれだけど、どうするかな。皆さんちょっとこの映すときに、この向き、この向きと、この向きはどっちが見えますかね。景色は良くないけど、こっちの方がよく見えますよね。で、今止まってたか。あー、ラグでだいぶ、さっきのところで止まったんだな。今大丈夫ですかね。じゃあリロード願います。リロード。ポッドワイから離れすぎた。絵が更新新してください。こっちですかね。やっぱ逆光ですよね、反対側は。じゃあこっち向きに、こっちから椅子を置いて、うん、そうします。見てるか、あの明るすぎるんですね、空が。雲のせいで全体的に明るいから。じゃあこうして、うん、じゃああとはカメラ固定して、あ、初見さんいらっしゃいませ。自転車と言いながら自転車旅行なので、今からちょっと自炊的なことをしようと思います。じゃあ声が遠くなりますけど、ご了承ください。遠いですけどね、まあ、反射して少しは増幅されるかな。そう、餃子茹でるだけです、基本的に。よいしょ、うん、あ、シートシート。シートはどこ行った？シート。サラリーマンですね。あれ？シートがない。ああ、しまった。多分民宿にこれ忘れてきたかな、シート。まあいいや。別のシートがある。あの樹脂製の、うわ、樹脂製のシート忘れてきました、民宿に。多分朝は8時ですね。うわ、引く。よし、これは予約枠です。あ、そうだ、延長できてないかな。ん、いや大丈夫、100円ショップで買ったやつだし。ちょっと宿には、あ、自動延長オンになってなかった。ありがとうございます。そうか、あ、よかったよかった、ありがとうございます。そういや、そうだ、通路再起動したんだった。え、まだドタバタしてないですよ、全然。これをドタバタと思ってもらっちゃ困るな。よし、
じゃあ茹でます。粗振りますよ。よし、ちょっと向きがあんまりよろしくないですね。ちょっと角度調整。これでいいか。カメラの角度このぐらいがいいかな。これでいいですね。よし、フラグ。いや、まだ今さに物落としただけだから被害なかったし、嬉しく。そうですか。まあ確かにネタとしては面白いんですけどね。でもやっぱりあの鳥取だったか島根だったかで、あのガスボンベが切れた時ほどのネタはないですね。今のところあれが一番大騒ぎしたな。スクランでのよいしょ。ああ、ちょっとグラグラするな。よいしょ。またエロいのか。エロすぎと書いてる人は何にエロスを感じてるのかな。じゃあ、あ、そうそう、このボンベ、そうなんですよ。あの、キャンプ専用のやつは本当に入手性が悪い。アウトドアショップがないと 手に入らないから。すごい簡素な機器ですね。簡素な、そうですね。はっ。ちょっと足元がグラグラするんで。医者ではないですが、医者顔と言われます。ごくり、ごくり。いや、ちょっとあの、ほこりが少し入ってる状態になったので。よし。宿で、いや、一応洗ったんですけどね、あの、この手のものを。お、あ、延長失敗詐欺か。いや、大丈夫だけどな。止まってないですよね。大丈夫ですよね。あ、よしよし。あ、私のことか。放送止まったんだと思い込んだよ。騙しやがって。全くみんなして騙しやがって。意味だったんだな。ちょっと水多いかな。水餃子ってあんまり水入れないですかね。ちょっと400ぐらいしとくか。ご飯お好みかな。もうちょい、これです。どこ出身？福岡出身です。あの、博多の近くの小賀町出身。あ、ちょっと風があるな。で、あとはとりあえず生野菜消費しないと。野菜とあと水餃子が、必ず消費しなきゃいけない生もの。ソーセージは帰ってからでもいいんだ。
これたっぷりあるんですよ、15個。水餃子にすると余計になんか多く感じるかな。野菜はこれでも半分の量です、昨日の残り。で、水餃子はこれに取って食えばいいですかね。で、水餃子は確かですね、500円だったかな。確かレシートが。これじゃない。ですね。海鮮餃子525円。ちょっとピント合わないけど。あ、そうだ、オートフォーカスオンにしとこう。死ぬ、うわ。餃子食べはお願いします。多分腹いっぱいになると思うんで、私は。オートフォーカスオン。トツ、いや、トツは全然禁止じゃないですよ。ただあのまともに対応できるかどうかは不安がありますけどね。そう、鶏ガラで煮込む、野菜と一緒に鶏ガラで煮込む。今400入れたから、水カップ2と4分の1、つまり400ちょいに対して鶏ガラスープ1と2分の1本。ちょっと待った、これ 1.5 本使えって書いてあります、この量に対して。じゃあ2本使うよ、塩辛いの好きだから。あ、茶碗持ちさん、そうですね。ガリガリ君持って突したら、ああ、申し訳ないのであなたが食べてくださいっていう。茶碗はいりますね。あとお箸もいりますね。割り箸の方が食いやすいと思います。よっと。もやし水分で、あ、そうかな。福岡まで、そう、あの年末は大晦日に福岡に帰ります。大晦日の朝、午前中に沖縄から出ての予定です。温かい餃子、つくね野菜、あ、つくねはいいな、つくねはいいな、白菜はまあ野菜があるかな。ふけた、ふけました。まあ、ふけたって、だって私42歳ですから、初老ですから。天吾さん、天吾さんっていうのは誰のことだったのかな。天神なんとかさんっていう人が、あの関西の方の自転車ブログでよく出てくるのは見てた気がするんですけど、その人のことかな。でも、トツっていうことは放送してる人なのかな。42、そうですか。ウェブカメラ越しっていうのは結構騙されますけどね。ダメだ、コメント追いつかない、すいません。あ、もう結構湧いてきたな。じゃあ先に鶏ガラスープ入れて、50、いや、そうそう、塩分気にした方がいいんでしょうけどね。あ、どうしよう、少し控えとくかな、ちょっと半端に控えてみるか。半端に 1.5 本ぐらい入れてみました。よし、うわー、濁った。テレビで、あ、そうですか。私が似てるって言われたのは、あの、なんだっけ、福何穴だっけ、福留穴じゃなくて、福井穴。あと、南こうせつとも言われますけど、最近ちょっと、南こうせつさん的な、痩せ方ではなくなってきましたね。じゃあ、餃子より先に野菜茹でといた方が安全ですよね。そう、アナウンサー。よいしょ。もうすでにこれでいっぱいになりそう。ああ、さだまさしも言われますね、確かに。なぜか往年の歌手、往年って、まあそりゃそうだよな、年齢が年齢だし。
ハゲてない、1万とかハゲてはいないけど、ハゲたからどうっていうのはあまり気にしたくないんですよね。だってハゲてる人だって不可抗力なんだし、それでなんかどうこう言われるのはあんまり好きじゃないですね。もう上から入れてしまうかな。さっきのトイレはですね、水が出ませんでした。なので私がどうしたかはちょっと秘密かな。あとこれ虫菌ツバー、そうか、ピント見えないからな。ちょうどお昼で、白浜、そうです、今日寒く、今ちょうどいいですね、風がなくて。これで風があったらちょっと寒かったかもしれない。うん、ハゲで笑うの、まあネタにしてるからネタにできる人はいいんでしょうけどね。ただその髪の毛が薄いからといってなんか年齢がずれて見えるっていうのもちょっとなんか不思議ですよね。普通その、例えば肌の張りがどうとかっていうのは若さとかと直結してるから、あの外観が変わって見えるっていうのはなんとなくわかるけど、なんでなのかな、髪の毛が薄いとその年取って見えるっていうのは。あ、犬だ、訴えてやる、それも極端だ。じゃあ野菜が少し煮えたら野菜入れて、ん、今何て言った、餃子が、違う、野菜が少し煮えたら餃子を入れるんだ。なんか喋る言葉が制御できてない。よっ、ああもうめんどくせえ。部屋は、どうだろう、温度計ついてないんでわかんないですけどね。ん、コンロ、5年以上かな。このコンロはどんだけだったかな、5年ぐらいかもしれない、確かに。うん、自転車、クロスバイク映ってませんかね、向こうの方、黒いクロスバイクです、ビアンキの。あー、まだだな。うん、今まで、クラシックは何だろう、枯れ木、車の中の人がこちらを見ている、仲間になりたそうにこちらを見ている。夫婦っぽいですけどね。アーミーナイフ、これナイフの刃がついてないやつです。ただナイフの刃はついてないんだけど、ナイフの類似物として飛行機に持ち込むことはできないです。飛行機持ち込もうと思って買ったのに。こんなの減ってる、そうかな、私はなんか今までコメントいただきすぎてると思うんですけどね。こんなの、片っぽはこれか、栓抜きとプラスドライバーがついてます。だからナイフはついてないんですけどね。でもナイフと似てるから飛行機に持ち込めないんです。うん、そう、こんなダメなんですよ。福岡雪降ってますか。お前誰、ロボと言います。風が出てきた、ちょい寒い。もう少しだな。本名木川勝彦です。なんか火の勢いが弱ってきたな。まだガスあるはずなのに。ドライバー、ドライバー長さですね、確か15センチ以上でしたっけ。それも確かに別の基準としてありますね。もうそろそろ入れようかな。職業は会社員、それ以上のことは言わない。何一人でやってるの。ちょっとずつ似ていくかな。今
こういう状態です。一人で寂しさ感じないっていうのがちょっと不思議なんですよね。知ってるかな？うん、水餃子。水餃子っていう食べ方ですね。年収は秘密。この根掘り葉ホラーが。これでいいかな。で、これで少し煮ればもうすぐ食べられるでしょう。友達、あ、いないことはないんですけどね、一緒に遊ぶ人はあまりいないな。それは嫌がらせでやってるのか、ネタでやってるのか判断に苦しむな。多分嫌がらせだと思うんだけどな。でもそういうのもネタとして消費しないと。よっと。あ、ちょっと日が出てきた。リスナーがいるから、いや、リスナーが友達かと言われると、リスナーをどういうこう言うわけじゃないんですけど、ちょっと友達とは違う関係かな。あ、よく見たらすぐ近くにスーパーがありますね。ここ向こうにあのスーパーが見えてます。あ、千鳥が来た。放送あの持ち上げられるのも嫌いでございます。うん、リスナーをよかれやすく配信のモチベーション、ああ、それはありますね。確かに見てなかったらモチベーションはあまり上がらないだろうし。あ、なんか黒いな。好奇心の強い女子高生。うん、ああ、そう、助けられてるとこ確かにあるんですよね。あれあれ、ちょっと待った、あれどこに、あ、今これ探してた。蓋どこに行ったっけと思ったらかぶせてるじゃないですか。そう、餅は好きなのに。貯金は秘密かな。自転車楽しいですね。メガネ、そう、メガネタイプ。メガネも古いよな。私リアルタイム見てたっけ、メガネは。確かリアルでは見てないです。ボケが。風があるな、少し。若年、そう、私はなんか本当に自分の脳を疑ってるんで。で、このちょっと虫きんつばいただきます。あの、表面が脳みたいですね。うん。メガネは横山やすしさんのネタですね。やすし師匠の。昔からネタとして。うん、やっぱりなんか表面に寒天状の膜があるみたいに見えますけどね。うん、うまい。バター餅か、鍋の中。緑の党幹事長。あ、世代合ってましたっけ。表面は小麦粉水で、ああ、片栗とかじゃないんですね。寒天とか片栗とかじゃないんだ。よし、もう少し。なんか飲むのは温かいものが欲しかったな、これ。まあ、水餃子のスープで温まれると思いますけどね。クロスは、あの、定価8万4000円で、7万後半ぐらいで買いました。1割引きぐらいかな。うん。餃子全部作らないと、あの、あー、でもどうだろう。これ、冷凍だけど、持って帰れるかな。一応全部食うつもりではいます。まあ、腹いっぱいで苦しくなったらもうやめますかね。餃子を崩して、いや、とりあえずはそのまま。あ、クロスバイク8万4000円は、人によっちゃそんな安物乗るなっていう人もいると思いますよ。あの、自転車に変なこだわり持ってる人は、いや、変なって言い過ぎたな。自転車にこだわり持っている方は、あの、8万4000円は安物って言うと思いますよ。8万の、10万超えたらもうそれ以上は、どうだろうな。
でもロードバイクは10万からって言いますよね。クロスは高いのある、でもどうだろう、ブランドとかがつかないと高くないですかね。うん、福山な1万5000円うん、高い10万以内のロード。私はなんか自転車、機材としての自転車はそんなに、まあレースとかで、レースとかでその秒単位の記録を気にする人とかだと意味あるんだろうなと思うんですけど、まあ、あとは乗ってて楽だってのあるでしょうね。それは確かにあると思う。うん、すいません、私はなんかアンチ自転車機材みたいな意識があるんで、ちょっと自転車こだわる人に対しては言い過ぎてる感じがあります。うん、1万円台のママチャリはそれはそれでまた何か言われそうですね。中国製とかで1万円でママチャリっていうのが何か、それも叩かれる風潮がありますね。使う分にはそれは問題はあまりないとは思うんだけどな。うん、GPS ローバー、あ、でちょっとそろそろ味見をどうかな、まだ早いかな。はい、ちょっと試食ちょっと、うん、どうかな、見えるかな。ちょっとスープも入れて、よっよいしょ。味付けは丸鶏なんとかスープだけです。うん、どうかな、ちょっと早いかな。温まってりゃとりあえず食えると思うんですけどね。いただきます。お、もういけるいける。うん、あ、着いたに忘れてた。じゃあ次で、あ、いけるいける。うん、味はですね、予想以上に味成分が多い、魚の味が強いです。餃子はアジが入ってます。アジ、じゃあ餃子も全部引き上げて、あと次の餃子を煮始めよう。よいしょ。そう、グルタミンパワーが美味しいです。味なのか味なのか、で野菜を少しと、でスープ入れて、よし、寒さはスープ飲んでるとそうでもないですね。ちょっとスープ足りなくなるかな。水足して出汁も足しとくかな。よいしょ。あー、端っこの方溶けて、ちょっと溶けて袋にくっついてる、やばい。ボンベはかなり持ちますね。旅行中持ちすぎて困ったりします。やっぱり湯に浸かるぐらいはしときたいんで、次で追加がいるな、こりゃ。ボンベは40分どころじゃない気がします、私としては。じゃあ写真撮ってツイッター上げて、あ、これ結構いけるかな、スルッと。うん、上着はブルーシートは溶けやすくてダメですよ。いや、ちょっとコメント聞こえなくなります、私は。こうかな。よっ。野外で、海鮮、水餃子で写真展開。写真添付して、女子探してデートはない。
なぜか断言できる。じゃあちょっと投稿中少し大気が落ちてプツプツなるかもしれません。いただきます。あ、こっちは取ってないや。取ったっけ。まあいいや、いただきます。うん、うん、これでまた復活したかな。じゃあ、普通は今日の午後から日が変わるまでなので、うん、うん、これ水餃子パターンは結構いいかもしれない。ただ、冷凍水餃子が持つ時期じゃないとダメですね。夏場はちょっと無理だな。あと夏だと暑いか。ん？あ、ご飯は、あ、麺もないんですよ。これ洗い物はスープ全部飲んで、紙で拭くだけです。そのために、炒め物とか、処理が難しいような調理方法は、避けてます。うん。寒さ今のところ大丈夫です。夏場はドライアイスに期待していけばいいよ。ドライアイスか。汗かくのが問題ですね、ドライアイスは。うん。今日岩谷です、これは。バーナーだけは。うん。クリスマス餃子ですよね。家に着いてから洗ったりやらなかったり。この餃子はですね、一応製造者書いてあります。読めるかな。多分白地に黒の字だからピント合いやすいと思う。これハンドルじゃないです。うん、じゃあ次。うん、よいしょ。よいしょ。読めましたね、ちゃんと。別に中国だって、中国のものが全部悪いって決めつけるのもおかしいと思いますけどね。そういうものがあるのも確かにあるんだろうけど。いかんの、またなんかひよったような言い方してしまったな。取っては大丈夫です。さてちょっとスープが足りなくなってきたから、だしと水足してで煮立ったら最後の餃子入れるか。さっき少し残しといてよかったです。ハンドルの端っこの角は標準装備じゃ、うん、ないですね。あれ前の自転車から移植しました。バインドバーってやつですね。よいしょ。かけるなんだなんだ。こんなもんかな。よし。じゃあ3杯目いただきますというか2杯目か実質。これ直にこうやって持てないのが持ちにくいですね、お椀として。ドロップハンドル、下持っちゃまずいんですかあれ。うん、 DVD 音画質だと DVD 入りきらないですよね。あとさすがに作品として出すんだったら今の無編集だとやばいと思うんですよね。あれ映像作品じゃなくて記録としてインデックスつけて出してるだけなんで。うん、うん、うん、DVD、うん、向こう人が通った。うん、アンエンジオーケーでした。失敗したかと思ったらそうじゃなかった。
トマトって言われたけど、それは私が時報のチャイム聞いて停止したからでした。私自身が、GoPro 一応写真撮れますけどね。どうかな、写真はデジカメの方がいいんじゃないかな。カメラの中を鍋で写して、ちょっと日本語として解釈したらこういうことかな。鍋の中を写しカメラで写してって意味か、それで合ってるか。あ、 GoPro 止まってる、いい加減にしろ。また GoPro 止まってるよ。あー、これ多分 GoPro でこれ餃子配信撮れてませんでした。いつから止まってた。もう、うまいのか、うまい、いや、来てるな。まあいいや、バッテリー交換しとくか。GoPro ね、GoPro って動作不安定なの。GoPro ね、よし、テイクルーだ。タイムシフトで保管。タイムシフトで、そうですね。それでなんとか。まあいいや、ここはもうタイムシフトで、GoPro は充電だけしとこう。よし。バッテリーがなんかですね、外部給電だと、撮影し続けてるとバッテリーが切れてるんですよね。ただ明らかに本体だけでやってるよりは時間持ってるんですよ。4、5時間経つとおかしくなる。そう。これでいいかな。なんで延長失敗してるんですか。さっきの前よか成功したのに。勘弁してくださいよ。よし。延長忘れっていうか、さっき、成功、自動延長成功してから大丈夫かと思ったら失敗してましたよ。なんか食事配信にしてコメントが止まったなと思ったら枠終わっちゃってました。で、今残り5個の水餃子というか餃子茹でてるとこです。最後の5個。かわいいっす。延長すいません。さっき成功したから2度目から失敗するってことは普通はないんですよ。なのになぜダメだ、なぜ失敗した。やつ使ってる餃子は、ですね、何個入りだったっけ。あ、そうそう、15個入りだからもう10個食いましたね。10個食って今のところ平チャラです。まだまだ食えますよ。水餃子っていうの本当になんかスルスル入りますね。平気の平左衛門です。今日晴れてます。ちょっと見づらいかもしれないけど、お腹いっぴや。ちょっと雲が多いんですけどね、白いですが。よいしょ。ソーセージか、ちょっと今からだとソーセージ単体になってしまうな。まあでも食ってしまうか、もう帰って食うのめんどくさい。じゃあ行ってしまえ。ソーセージ3本。よし、これで食材全部使い切った。ワイルドカミキリはそうですね、今回出汁もう特に出さなくていいんで。じゃあ
餃子からまたいただきましょうかね。ん、海景色ばっかり、海景色するとですね、逆光でなんか映んないんですよ。さっき一応どっち向きにでカメラ固定するかって皆さんに見てもらったんですけど、やっぱりよいしょ、楽しそう。やっぱり海が背景だと白すぎるんで、私が逆光で暗くなっちゃうんですよ。まあぼちぼち、うん、これで全部食い切ります。よいしょ、うん、見えましたかね。この後、いや、だいぶ昨日寝たんで、今日は今昼寝せずに走れると思います。よいしょ、うん、つみれに近いですね。ピント合わないかな。水餃子、本当はこれもちっとした皮の、水餃子用の餃子の方がうまいんですけどね。まあでもこれもなかなか。あ、大丈夫でした。うん。あったかい。うん？あ、船か内房線かちょっと迷ってます。時間次第ですね。うん、溶ける焼き餃子と、一応全餃子対応って書いてあります。別にそれ意識して作られてるわけじゃないんだろうけど。沖縄では泳ぎますか？いや、沖縄では泳がないと思います。家島行くの？私も何年泳いでないかな。昼飯カップそば、カップそばもいいじゃないですか。さて、そろそろソーセージ温まったかな。麺餃子よっと、これ伊勢の島エリックって誰でしたっけ。ソーセージプラス餃子、よいしょ。まあソーセージは単なるゆでソーセージですね。ビールとか合うんだろうけど、私飲めないからな。うん、パリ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 。野菜はまあ申し訳程度ですね。沖縄27日からです。27日の朝一の便で、あ、そうだ、朝一の便って列車で臨行して間に合ったっけ。確か横浜あたりまで自転車で出ないと間に合わなかったような、忘れかけてた。確かスカイマークの第一便なんで。年末年始は沖縄で過ごすの？うん、沖縄で過ごします。暖かいですよ、ちょっと。いつも年末旅行は暖かいところに行くんですけどね、今年は徹底的に暖かいところに、そう、スカイマーク第一便で。沖縄は離島の方に行きたいんですよ。なんだっけ、もう名前忘れたな、さっき言ってたのに。何島だったっけ、さっきのその名前があった伊是名島でしたっけ。確か本部半島から行くのが伊是名島でしたよね。沖縄、今の日、今の服装で観光客ってわかるらしいね。うん、それだけ。うん、車で泣き島まで送りましょうか。車で、いや、泣き島では多分自走できると思います。でも、ご厚意ありがとうございます。
あ、でもどうだったっけ、今帰島まで自走すると1日かかりだったかな。そう、沖縄に行くと尖閣ネタが出てきますね。うん、渡船っていうレベルじゃなくてフェリーみたいですよ。うん、うん、で沖縄の西の方にあるやつなんだっけな、さっきまで島の名前言ってたのにもう忘れてしまった。うん、うん、あ、いや、伊是名じゃ、伊是名は確か元部から行くやつですよね。那覇から南、あ、那覇から西の方に結構離れたところにあるやつがなんだっけな、那覇、那覇、数時間かかるところ。ああ、そう、久米島、久米島、すいません、久米島はど忘れしてました。それ沖縄の漁師の人を願いしたらに行きたいなと思ってるんですよ。ん、漁師の人、なんかサイクル野郎的な展開だな。鹿児島からその漁船に乗せてもらって行こうとしたら途中でトカラ列島のあの噴火の火山弾に当たってしまって漂流してみんなで死にそうになるというネタがサイクル野郎にありました。やった、うん、何それ。そう、火山弾が当たってですね、漁船が難破して、あの漫画はですね、主人公が本当に死にかけることが多いんですよ。あの大菩薩峠っていう山梨県の峠があるんですけど、あの辺りでも一遍主人公が遭難してマジで死にそうになってました。あの父ちゃん母ちゃんさよならとか衣装途中まで書いて、うん、ん？最近は、いや、単に遅れてるだけです。やっと最近夏休みのあの青森県分終わったんですよ。次は南三陸町とか走った時のやつを今編集スタートしようとしてるとこです。だからまあ来年ですね、公開は。あっち、サイクル野郎面白いですよ。今と違う、あの自転車工事場なんかも分かって面白いです。まだあのニュースホステルがみんなでミーティングやってた時代ですね。うん、3月、そうかもしれない。独身の方が、うん、私は結婚したことないからどっちがいいって言いづらいですね。現状に、まあ現状は面白いんですけど、結婚してなんかそれなりの良さっていうのもあるんだろうから。お、折りたたみ自転車映らなかったかな。サイクル野郎は35巻だっけ、37巻だっけ。久米島はですね、一応市街地は電波あると思います。あ、映りました。なんでお見合いしないの、面倒で。いっぺん話があったんですけどね。うん、うん、師匠独身パスハンター、ん、パスハンターとか言ってた頃、ああどうだろう、パスハンターって私時代知らないんですよ。割と最近じゃないのかな、サイクル野郎の時代なのかな。ないですか。サンゴの島ってどこでしょうか。親が最近はちょっと、いや、結婚の話はもういいや。結婚の話はいいや。うん。酒ギャンブル、まあ昔マージャンやってたぐらいかな。大学の時に、ただまっすぐ手作りするだけっていうマージャンをしばらくやってました。うん。それで。で、酒は美味しさ分かったらいいだろうなと思うんですけど、美味しさ分からないんですよね。タバコ美味しさが分からなくて助かってるなと思ってます。あのタバコ吸ってる人どうこう言うわけじゃないんですけど、自分はタバコの美味しさが分かってない状態がの方が助かってると思ってる。
結婚の話毎回出てきますね。同行してる。お宮、いやしてないです。生クリーム大福いいですね。大福系は好きですね。うん、実家に、いや、そのあたりのことはいいです。若い人の方が固定観念が強いんだね。餃子大福は、餃子大福か。餃子大福はな。さて、じゃあごちそうさまでした。とりあえず水餃子祭り終わりです。ああ、なんか意外とあのちゃんとできて美味しかったですね。よし、で、そこそこ腹いっぱいになってきました。ちょうどいいや。あ、今来た人。机だ。そう。昨日なの細いテーブルじゃないです、今日は。海辺のこんなとこです。考えてしまう同年の孫か。孫いるかな。あの水餃子は15個で525円でした。岩井の近くに高山和菓子屋さん、岩井はどこですかね。岩井というところは孤独壁という性癖があってたらな。孤独壁、あ、でもそれはもしかしたらあるのかもしれない。思ってたより、ただあっち向けると私が真っ黒になっちゃうんですよ、映像的に。性癖か。性癖なのかな。で、あとデザート、蒸しきんつばです。こんなとこでミラーマン、朝焼けの光の中に立つ影のことですか。今晩の食事は外食ですか。今晩の食事もまあ外食ですね。こういう時でもないと自炊的なことは何もしないんで、まあ、これも自炊と言っていいかどうかはあれですけど。うん、濃いお茶が欲しい。何それ。大手のおすすめメニュー、大手のおすすめメニューは、なんだっけ、あの鶏の黒酢あん定食と、四元豚の鍋の定食と、あとは母さん煮とかかな。で、4元豚ぐらいしかカロリー的に、カロリー的なこと考えて食べられるメニューはないですね。食後なんでしょうね。確かに食後甘いものを食べなきゃいけないっていうほど、本当はそんなに体は要求してないと思うんですよね。単に楽しみとして食ってる感じです、私は。4元豚でしたよね、確か。で、母さんには、鶏カツを、なめたけ系のだし汁で、に浸してあるやつ。血糖値が、そうなんですか。急に血糖値が上がっちゃまずいんですかね。和菓子は脂質が少ない。和菓子はそうですね。油が少ない。依存症。依存症はどれだろう。甘いもの中毒が確かにあるかもしれないな。仕事中とかでも、コーヒー、ブラックコーヒー飲んでるだけじゃ完全物足りなくなってどうしようもなくなるときありますね。和菓子は高すぎ。確かに高いかな、どうかな。でもケーキとかに比べるとまだ安いような。コーヒーはブラックです。なぜか甘いもの好きなのにコーヒーの、砂糖入りのコーヒーの後味が苦手で、なぜか。よし、結構こぼれたな。
リープ入れないコーヒー、あれもブラック飲む人に対して挑戦的ですよね。あの昔の CM のキャッチコピーは、パウンドケーキ焼いたけど味がしない、持って帰るの？ん？持って帰るわ。何を？トイレットペーパーは必需品。トイペ。私はあのこれです、100均で売ってるやつ、キッチンタオルの、タオル、もうだいぶ使って少なくなってるやつですね。全部はいらないから。よし、じゃあ片付けます。キッチンペーパーか。うん、あ、コーヒー牛乳はまた別の飲み物な感じがするな。ただ私缶コーヒーもあの砂糖が入ってるやつよりもブラックの方がいいんですよね。大人だからとかいうよりは単純にあの後味がなぜか苦手。なんか子供の頃から少しトラウマみたいなものがあるような気がする。子供の頃になんかその甘いコーヒーの後味が何かの記憶と結びついてるような気がするんですよ。トラウマ、タイガーホース。じゃあで、あれ砂糖の、あ、違うんですか。あ、このセットはですね、もともとそういう風に設計されてはいないんでしょうけど、ちょうどいいサイズなんですよ。これあの鍋がスノーピークで中身は岩谷プリムスだから違うメーカーなんですけどね。でもなんかちょうどいい。ストッキングの剥がれる、うん、吸収の、あ、どうだろう、給食の。あ、ストッキングってこれのことか。何かと思ったら、じゃあちょっと、この撮影台にしてたテーブル椅子片付けるんで。ブラック。あれ。左の人形、昼寝、今日はしなくても大丈夫です。昨日たっぷり寝たんで。あ、今も出てました。じゃあ、あと、ちょっとトイレ行ってきます。また。1254、54のロキマスター。
のろきますか。走らなくてもわら、お腹痛い人、お産走りわら、お産走り、歩いていいのに、歩いていいのに、ダッシュ、ダッシュ。走ってことないね。42歳走る。顎の坂がっぽかったわら。わら。カットで叫び。食いすぎわら。あ、そう、蛇口もあるんですよ。水餃子美味しゅうございました。さてと、手洗いました。ここは水道使いました。まあ、ここにもあるし。横っ腹痛くなるよ、わら。勉強忘れないでね、今度こそ。何せないでって。やっぱ思ったより腹いっぱいになってるな。思ったよりというか、予想通りというか、食い終わった後からなんか腹いっぱい感が増えてきました。パームツリーがいいね。あ、パームツリーでしたっけ。フェニックスなんてことじゃなくて、パームツリーって言い方もあったの。そういや、自転車、あ、じゃあ今紹介しますか。そう、直前に言ってもらえれば覚えていられる。あ、そうだ、予約枠じゃないんだった。そうか、予約枠に移行するにしてもタイミング今まずいですかね。今何分？あと5分？あ、予約枠に移れる。予約する、予約する。じゃあこの枠一旦終わります。じゃあまた、また次の枠で。では、ではって言ってすぐに忘れられるかな。あー、ダメだ、やっぱり理想的でしたね。本当に良かった、ここ。あと GoPro もスタートしたいの、また。あー、早く早く終了ボタン押さないと。配信開始ボタンを押して、じゃあありがとうございました。終了。で、12時59分50、51、52、しまったわ、放送が始まる。54、55、しまった、しまった。読み上げが若干でかいか。40個ぐらい。自動無料延長を開始します。早く。
画面へ、の画面への接続に手間取って います。あれ繋がらない。早く。あ、そうだ、GoPro の方の YouTube の方にの方に説明すると、さっき途中どっかで GoPro がまた止まってました。多分外部給電しながらでもだんだんバッテリーが減っていって、であるところまで来ると無言でハングしてしまうんだと思います。想像ですけど。なのでさっき昼飯配信中はもう充電だけに専念しておいたんで、もうしばらくこの状態で持つと思います。でもまたいつ止まるかわからんな。あ、ダメだ。配信ツール再起動だな。あー、火があったかい。3分以上経ってるな。やっぱり見てる人怒ってる。んー、なんで来ない？いっぺん繋がれば早いのにな。切れた。なんで？電波弱いわけじゃないよな、さっきまで問題なかったし。電波強いし。なんでだ、なぜ繋がらない。てんてん。サーバーで配信状況、コメント状況チェック。あ、来た。今の季節外で食事は下痢に。あかんたれ。よいしょ。よし。あ、これコピーして。これってイベントタグも
イベントタグ NG ってわけじゃないんですよね。基本的に読まないだけです。よいしょっと、よし。